思った以上に時間取られる100人マリオチャレンジ、続きやっていきましょう。青ドクロを運べ、その後謎解き&踊ってる定番のあいつも運ぶんでしょう。なるべく乗ってった方がいいってことだよね。踊ってる？踊ってるって何のことだろう。踊ってる踊ってる踊ってるやつってなんだ。パックンフラワー、踊ってるって何のことでしょうね。さっぱりわかんない。あ、やばい、一番下逃してたか。大丈夫かな。まあこんだけは大丈夫な気もするけど、まあいけるだけ乗れるだけ乗っていきましょうか。でもさ、青ドクロ帰ってきてるあれないよね。帰ってきてる雰囲気ないよね。大丈夫なのかな。こいつに乗ってくんじゃねえのか。なんだなんだ、全部おお。え、抜け出せないんだけど。すんだ。まさかのトラップだったね。まさか抜け出せないと思わなかったな。うわ、またすげえことなってんな。なんか上から行けそうな感じ。お、行けるんだったら行っちゃいましょう。こっちこっち、はい、うん、もうね、カラクリは分かっちゃってるからね。お、ファイヤーファイヤーマリオ、やった。これはもう勝ち申した、勝ちゲーだ。おお、踊ってるってそういうこと。かわいそう、なんかかわいそうだ。おっと、じゃあ一番右から、じゃあこれでコイン示してくれてるところで。もう一択ですね、これしかないよね。にしても運悪かったな。ステージ5やっていきましょう。キャッスルオブドゥーム、いや、ここはドームと呼ぶべきか。あ、やばい、抜けた方が良さそうですね。ファイヤー、落ち着いて倒していきましょう。おお、近づいてきた。はいはい、OK、 入らなくていいのであれば入らないよ。おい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 、ドクロドクロに乗ってバブルをかわし、うん、大丈夫そうですね。当たんないかな、これも。うん、これ当たりますね。次当たりますね。この次も当たり。ます、耐えて、あぶねえ。でもどうする、届く、よし、チャース。お、スター、そうっすか、スターくれるんすか。お、ファイヤーもくれるんすか。ゴールです、あざーす、お疲れ様です。サクッと美味しいプリッツです。さあ、ステージ6いきましょう。油断大敵、コメか、ちょっと早めのジャンプ、ちょっと早め指定のね、コメは絶対ないはずなんで、いいよ。 OK、 勝ち申した、これはいただいた、あざす。1コース分得できたな。本当だよな、変なところにコメ置くなよな。うわ、なんかやばそうこれ。ん？あ、やっぱ出てきましたね。オッケー。いくつコウメあったろうな。一体いくつあったんでしょうか。ステージ7いきましょう。スペイン語だ。ドンデ、エスタ、ラ、ジャベ。鍵はどこにあるでしょうかだ、多分。鍵か。鍵探し、鍵探し、う、探せと、
でもそんな簡単なとこにはないでしょう。うん、とりあえず取れるやつは今全部取ったね、これでね。あとはヒップドロップだもんね。鍵はどこにあるでしょうか。すげえ、こん中にあんのか、どっかに。わ、全然わかんなくない？すごいね、これ。あら。うわ、隠しかよ。隠しかよ。なんだよ。単純に俺あれだと思ったよ。何かをして、何かを倒して、鍵をゲットするもんだと思ってたよ。数字入れていきましょう。コメント欄で、あのコメントが、いくつかつきそうな気配ですね、これはね。マリオのためのトレーニング。ああ、そういうことか。これちょっとやり直させてもらいます。時間制限もないんでね、別に殺しにかかってるわけではないんですね。死亡する要因がないことを考えると、なんで普通に属されたのかが分かんないコースですね、これは。ステージ9行きましょう。本来なら1パートでここまで来たかったんだけど、何も押すな。これは難しそうだな。 OK。 あ、何も押すな。スイッチの方だと思った。よし、じゃあ全自動って分かってるんだったらね、多分面白くないと思うんで、そのままやっても。ちょっと手動で動かしていきましょうかね。あ、普通にゴールしちゃった。普通にできた。次ラストぐらいですかね。ステージ10参りましょう。エンブルジャミネント。これもスペイン語なんじゃない。アドモスフェリコ。ちょっとわかんないですね、申し訳ない。あ、こいつは倒しておきたいですね。 OK、 はい、入ります。多分下のあれにつながってる。うんですね。ファイヤーでもって、うわ、しょうがないね、これはね。あ、ゴールあった。やった。スペイン語はわかる方、翻訳お願いします。長官、ご報告いたします。赤城、加賀、両母艦、ミッドウェー沖にて大破。ほう、なかなかやりよ。戦艦ヤマト、シナノ。リアルな演出と壮観な海戦シーンが戦争の模様を引き立たせる。登場する戦艦は200種以上。できる男がハマる海戦ゲーム、戦艦帝国。